はい、それでは2つ目いきます。はい、ここでやりますのはまずはアクラメーションですね。これね、アクラメーションって聞いたときに、まあ、真っ先に思いつくのが似たような単語でエクスクラメーションマークですね。エクスクラメーションマークもちろんこのびっくりマークですね。びっくりですね。で、これがエクスクラメーションのびっくりするものです。別語じゃなくてアクラメーションですね。まあ、最初のところがここですね。こうなってますね。AC になってる。このアクラメーションだとどういうふうに変わるのかな。そうすると、これはエンソディアスティック、アスティックアプローバーということで、まあ、非常に大きなこの拍手喝采ということなんです。アクラメーションですね。皆さん、アクラメーションいただいたときはどう思いますかね、どう感じますかね、恥ずかしがっちゃいますか、それともこれは、俺の手柄だみたいな思っちゃいますか、それとも、なんか、感謝だなと思いますかね。はい。アクラメーション、欲しいものでございます。似たような言葉で、これ、アコライドですね。C が2つ重なるっていうことをね、単語を覚えるときに気にする方いるんです。そうじゃなくてですね、これ、コレイドの前にアックがついてですね。で、クラメーションの前にアックがついて、アックでもアがついただけなんだけども、発音上 C 重ねることで、発音しやすくなっているということね。で、アコライドって言ったらね、なんか僕のイメージではチョコレートに似てるなっていうね、あとはプリンアーモードとか似てるなっていうね、そういう楽しい響きがあるんだけども、アコライドはこれは賞賛ですね、プレイス、アワードのことですね、ことを言いますので、まあ、賞を取った感じかね、アコライドね。はい、次はうちの子供たちも大好きです、アコーンですね。アコーンはどんぐりでございますね。で、まあ、コーンにアがついてるんでね、エイコーンでございますけど、まあ、コーン、これ、どんぐりですね。はい。コーンにアがついてると思ったら面白いかな。はい。一つのコーンはどんぐりか。なんてね、言います。さあ、次は、アクイエッセンスってね、続いてちょっと長いかもしれませんけども、クイエスの後にセンスがつきますので、S と C の間違いはね、ここで、アクとクエスとセンスで分ければ、うまくいったんです。でアクエッセンスというのは黙って従うっていう、動詞でございますね。はい。まあそういうすごい、とてもオビディエントな方の動きだっていうことになりますよね。で、アクセプトトゥドゥヒズオーダーということで、まあ、命令に黙って従う。まあ、奴隷ではないんですけども、それに近い感じでね、言われる感じですかね。はい。昔のね、学校の生徒っていうのはもう基本的にこのアクエッセンスです。私もそうですね。子供の頃はもう、教師の言うこと、先生、親の言うことはもうね、神のごとく命令されているような感じでしたの。このアクエッセンスしておりました。はい、次ですね。エイカレッジ。まあ、これはね、もうエイカーがわかりますから、まあ、辞書でございますわ。エイカースっていうことも言えるんですけど、まあ、エイカースでも辞書っていう感じで使えますかね。このエイカレッジは、このあたりは大々の畑ですよ。違うな、エイクリート。これは、まあ、エイクリート、これはビタースメアとかテイスト。うわ、苦いな、というのエイクリート。This is エイクリートと言いますね。はい。次は、年を重ねるということで、アドエイジをくっつけて、アデイジですね、アデイジ。このアレイジは、これはセイングと同じで格言でございます。次は簡単です。この AD は基本に足すって意味なんですよね。足す。そしたら次はジョンは日を足すわけですから延期するんですね。ポストポーンですね。まあ、中止するっていうこともあるけど、どっちかというと延期です。ジョンですね。はい。それからジェクト。これ、投げつけてプチってくっつけるやつね。これのアッドでございます。これ付属物でございます。付属物ですね。で、アジェクティブなんていうのは、形容詞っていう日本語で訳されていますけども、アジェクティブというのはくっつけるものみたいな感じで使う。単元にくっつけるわけですよね。はい、次が、こういうときね、アドモニションですね。アドモニション。このアドモニションはですね、この警告でございます。ね。これは、アドはくっつけるで、これ、モニションでございますね。ションは形の終わりとして、じゃあ、モニってことですね。はい。だから、まあ、この、モニをつけるとね、警告になるということで、
アドモニションというふうにして覚えていってください。はい、今回のお話はどんなお話になるのかなってことなんですけど、やっぱり中心はアデイジーですよね。アデイジーですよね。そうしたら、まあ、最初はですね、まあ、素晴らしいエイコン、どんぐりがあったので、まあ、これでアコレイドを取りました。そして、アクラメーションを受けました。ね。それはなぜかというと、アクエッセンス。アクエッセンスをやって黙って従うことによって得たどんぐりだったということかもしれない。まあ、いい師匠についたんですよね。まあ、その師匠の持っていたこのエイカレッジの中から見つけることができました。舐めてみたら、これはエイクエッドだったそうでございます。ね。で、まあ、エクリトを舐めることっていうのがね、もしかしたらどんぐりを見つけて賞賛になるかもしれないということでね、クワラクのもとなんていう感じで、アデイジなんていうことができます。ね。そうすると、幸せっていうのはちょっと延期されることになるわけなんで、アドジョーンっていうことになります。ね。で、アドジョーンになっていくと、苦労した後に得られる幸せっていうのは何か、アブジェクト、付属物が、付属物ってね、ついでなものがありまして、何かというとね、苦労をね、辛酸を舐めた結果の幸せなので、まあ、そこでですね、この、幸せが等しようというふうになるわけでございますね。はい。で、アドモニションは何かって言ったら、成功したとしても、それで甘んじてはいけないよと。まあ、そこで、傲慢になってはいけないよということです。世の中ではですね、何らかの形で成功したとき、まあ、お金持ちになったりとか、社長になったりとかするときに、その、若い人とか、新入社員とかを本当に見下す人がいるんですよね。はい、そういう見下す人ってのは良くないんじゃないかということで、まあ、アドモニションっていうのはそういう意味で使おうかなと思います。はい、おさらいします。アクラメーションネットでアスティカプローバーでございます。アクラメーションはエクサレーションのお親戚みたいな感じで握手喝采です。アクライドというのが称賛です。アコーンドングリでございまして、ドングリさんは何をするかというとですね、アクエッセンスですね、アクセプトの思想ですね、エイカレッジの場所、それからエイクリッドというのはこれは2階ですね、アデイジはこれは格言で、ジョンが延期するアジェクティブ属物はアドモニションで結局をします。ということで、今回の10個は終わり。さあ、いいお話だったでしょう？ということで、今回はここまでです。じゃあね。およ。